こんにちは、篠田敦史です。今日はね、アドリブの話をしていきます。以前ね、僕動画でコードトーンで本当はソロ弾けますよみたいな、まあ、そういう言い方だったか覚えてないんですけど、そのビバップ的にというか、ちゃんとそのコードの音、このコード今弾いてますよって聞かせるためには、やっぱりコードトーンとかっていうのはすごく強くて、スケールで音7個あった時に7個中きっと4個がコードトーン1357で、間にテンションなり、まあテンションじゃないけど、そのファみたいなね、そういうボイシングでは弾けないけど、そういう音が入ってたりとか、まあそういう状態で、この価値が一緒じゃないですよと。そのヒエラルキーが平等なんじゃなくて、ヒエラルキーの上にコードトーンがあって、その下に間の音みたいのがあって、スケールができてるから、まあそれをバラバラ同じ序列で扱ってしまうと、コードを聞かせるっていう意味では弱いですよと。あんまそういう風に聞こえませんよっていう話で、コードトーンの話を確かしたんだったと思うんですけれども、本当にコードトーンのみで、ソロ取るとどういう感じに聞こえるか、やってみます。いきなりいろんな曲でやればいいんだけど、今回はその練習法として、その手前でまあ一応ね、どんな練習が考えられるかっていう話を、していくんですけれども、今みたいに本当のリアルタイム、今の All the Things You Are だと、だいたいコード1小節に1個ぐらいかな、慣れてないとそれでもきっと忙しく感じます。なので1個のコードでしばらくステイして、まあ、例えば今の All the Things You Are の例でいくと、最初 Fm7 の上で、なんか自分がこう気持ちよくあんまり考えずに弾けるまでやる。で、次のコード曲みたいな Bb マイナー。まあ、順々に、まあ、もちろんこれは今曲の順番でやったけど、まあドライに、今日はメジャー7っていう風に決めて、メジャー7のコード12個ね、順番にやっていく。そっちの利点は、音一緒だから、音一緒っていうのはメジャー7はメジャー7の音だから、その自分がこうやっていく中に、例えば C メジャーで、例えば分かんないけど、これがかっこいいと思ったら、次のキー、ね、次 F に行った時に同じこと弾いたらそれが機能するってもう分かってるから、ね、流用すぐできるっていう、その1個どっかで使える動き見つけたら、あ、じゃあこれいけんじゃんって、もちろん当たり前だけど同じ音をするから。でも実際は本当には曲でやろうとしてるので、この時にやっぱり何度も言いますけど、曲覚えてないとさっきの練習できないし、本当には1個ずっとステイしたけど、ちょっとずつ速くします。例えば2小節で次に行くみたいなね。本当1小節ずつだけど2小節。でもちろん最後は、目指すところはもちろん本当のなんていうんですか、速さというか、この曲って本当は1小節にコードが1個あるから。もちろん最終目標なんだけど、 F マイナーは慣れててめっちゃ簡単だけど、後半出てくる例えば F シャープマイナーね、半音上だけど、だとなんかいつもしっくりこないんだよなと思ったら、もちろんその F シャープマイナーで、
やはりその F マイナーにずっと時間かけるんじゃなくて、もうそっちの経験値がある程度もう慣れてるんだったら、真ん中で E に E のキーいくでしょ。 F シャープマイナー B7 E メジャーとか、あの辺毎回ちょっとこう気持ちよくソロ取れないんだよなと思ったら、そこをたくさんやりゃいいっていう感じかな、僕から言えることは。という感じで今回はね、コードトーンでソロ取る練習として、本当にそのコードトーンだけ使って、もちろんエクササイズなので、これってイヤートレーニングをかなり兼ねてるから、本当には自由に弾いた時にそのコードトーンっていうものがよく分かってる状態で、それらがなんていうのかな、指針というか安全な部分、いざとなればいつでも安全な音に戻れますよ、その音聞こえてますよっていうのを作る練習で、本当に別にジャムセッションとかライブとかでね、別にそれだけやる必要はもちろんないと思ってるんだけど、ただそれが分かってる上でじゃないと、そのアドリブでね、冒険した時になんかいろんな音使った時に、いざ安全なところにいざとなればいつでも戻れるっていう状態がないと、まあ不安じゃないですか、ね、シンプルなソロも取れないしね、基本の音が分かってないと。という感じで今回話をしてみました。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。